んですよ。ディアです。二人揃ってパティエンティア。アークス1の情報屋です。情報屋には知ってる情報を全て差し出さなきゃならないのだ。君もすぐ白状したまえ。お母さんが泣いているぞ。そんなわけないでしょ、バカーね。聞きたいことがあるだけだから気にしないでね。最近さ、どうもアークスが増えてる気がするんだけど、あなたはどう思う？ダーカーを殲滅するアークスの数が増えるのはいいことなんだけど、最近知らないアークスの人が増えてきてるので気になってるの。むむむ、さっきからずーっと黙ってて怪しいわね。まさかあなた、その謎のアークスの一味？いや、呆れて物も言えないだけだと思う。それとも、情報が欲しいならまず提供しろと？それはダメ！私たちは情報屋だけど、専属契約結んでるんだから。守秘義務！守秘義務！そのまま守秘義務に従ってずっと黙ってて欲しいな。また何かいろいろ喋りたくなってきちゃった。ここは戦略的撤退だよ、ティア。退散。何その自分勝手な理由、感じなさい。何だったんだ今の。一方的に話しかけられて一方的に話を切られた。魂なき人形と興じているのか。魂なき人形？何のことだ。ノンプレイヤーキャラクターこと NPC のことだ。新世界へとノックをして、 I will take my chance。 反転の叫ぶこの手の先、 Brand new game。 やるバーチャルの境界線ってどこにある。定めに口づけを交し誓い合って、僕らの物語は太陽よりも輝き清めいた光。 What is star? この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。まるで女子高生が会話しているような生々しさを感じる。これが NPC の人間性についての考察というわけ？プログラムというよりは本当に生きてる人っぽいんですよね。それは最新型の人工知能プログラムを採用しているからでしょ。二次元に恋するみたいな妄想は却下。書き直し。ん？何？お前は興味深い。え？まさか！告白。愛の？不潔。やっとうかな。なあ。何？最近より近いよな。知らん。ふん。何が違うのだろう。わかった、とうとう付き合い始めたんだ。なわけねえだろ。じゃあそれは一体何なの。俺が知りたいよ。もう何なんだよ一体。うん、感情が高ぶっているの。立花のやつ、アイアイが帰国子女なのをいいことに、あることないこと吹き込んで都合のいい彼女にしようとしてるらしいわよ。キモー。勘弁して。情緒不安定はアークスとして不適格だぞ。うん。おい、チェ、すげえの見られるぞ。ん？こっちこっち。
すげえだろ、さっきからずっとあんなだぜ。でも投げ方が変だよ君たち何やってんの。すみません。とまあこんなところで疑問がある。ああ何でしょうか鈴木さん。この資料によると西軍は周囲の要衝を抑え核翼の陣で半方位に布陣しているにもかかわらずなぜ負けたのだ。ほうほう、西軍最大の敗因は松尾山に布陣した小早川家の裏切りによるところが大きいと言ってよいでしょうね。なるほど、裏切りか。しかしそれだけ重要な役目であった小早川家はその後の江戸時代に登場しないのはどういうわけだ。大変良い質問です。関ヶ原の後徳川家康は手のひらを返したように小早川家を冷遇したと言われています。何なんだこれ。2年後には本来は事務方レベルの会議の予定だったのですが先方たっての希望で生徒会長会議となってしまったのです。それって今日でしょ。はい、姉妹校との学園祭協力ってやつでしたっけ。そうだ、姉妹校と備品を共有することで学園祭の予算を抑えるのがこのプロジェクトの目的なんだ。要するに使い回しってことですよね。身も蓋もない言い方はやめなさい。そこは建前でしょ。とにかく会議には大量の目録を持参する必要があるんだから、あなたも出席よ。副会長頼んだぞ。要するに荷物持ちってことですか。まあそういうことね。そこは建前なしか。やったー、私今日絶好調。すっげーじゃん。あの、あなたと鈴木さんとの関係ってどうなってるの。何ですかいきなり。だってうわ、なんで鈴木さんがここにいるの。俺にもわからないっす。噂通り付き合ってるの。たまたま偶然に乗り、たまたま前の席に座っただけだ。嘘をついてまで近くにはべらせているって本当。ところで先ほどから停留所なるポイントに止まったり止まらなかったりしているが、どういうルートで運行されているのだ。ああ、それは降りる人も乗る人もいないと止まらないんだよ。ふん、意思表示して降りるのだな。止まります。降りるの？このボタンは何だ？すみません、間違いです、降りません。次からはお住まいに聞いてくれるかな。なるほど、このボタンで意思表示するわけか。さすが樹、よくわかる説明だ。やっぱり付き合ってるでしょ。だから付き合ってないですって。信じてない目だ。仲間に信じられないようではアークスとして不適格と言えるぞ。あのな、そういえば鈴木さんって随分と PSO2 に詳しいようだけど。やっぱ歴史みたいにアークスのことも勉強してるとか。アークスでの活動について知りたいのか。アークスの活動は多岐にわたるが、主となるのはダーカーの侵食度合いを調べること。各惑星に降り立ちダーカーおよびダーカーに侵食されたしているため警戒が必要な時期であり。ごめん、途中から頭に入ってこない。鈴木さん、今度一緒に PSO2 やろうよ。フレンド申請するからキャラの名前を教えて。キャラ？私の名はアイカだ。へえ、鈴木さんも本名でやってんだ。やっぱ自分の名前つけた方が感情移入できるもんな。二人とも本名。奴らとの戦いを終わらせるのがアークスの目的だ。君たちもそうなのだろう。それロールプレイの一環。ロールプレイ？なんでもない。もちろん目的は同じさ。だとするとこうして私たちが出会えたのもダーカーのおかげと言えるわね。ダーカーのおかげだと何を言っている。奴らのせいでアークスの仲間がどれだけ傷つき命を落としていったか。いや、あのすまん、感情的になりすぎた。いいの、私も軽率なことを言っちゃって。先生が封印口頭学校前に
鈴木さんもここに用事があるの？ああ、目的があってここに来た。では。鈴木さん、何の用事かしら？さあ。すみません。聖雅学園生徒会の方ですよね。はい。ご苦労様でした。会長がお待ちです。私、生徒会長の泉里奈です。こちらは副会長の立花いつきです。では、生徒会室までご案内します。お疲れ様です。お疲れ様です。持ち出す備品結構量ありますね。これだと配送してもらった方が早いかもですね。そうね。ところで鈴木さんってさあ、この学校に知り合いでもいるんですかね。それか近くにでかいショッピングモールがあるからそこ行ったかも。じゃあそこへ行きましょう。え、なんで？なんかあの子気になるのよね。放っておけないっていうか。あ、先輩、そっちじゃなくてこっち。本当に来てるかどうかわかんないですよ。鈴木さんってちょっと変わってるわよね。なんかここ数日は特に変な気が。とはいえ転校してきた時から基本変な子でしたよ。そうなの？帰国子女って言ってたからそのせいもあるかもですね。そうか、彼女海外育ちだったわね。あれ？いた。どうしたの？いや、肩に。何言ってるの？って笑ってる。先輩、大丈夫っすか？鈴木さん！ああ、生徒会長。用事は？もう済ませた。ここは、アークスシップのショップエリアに似ているので、たまに来る。言われてみると、似てるかもね。ペットショップが好きなの？うん。生き物を見ていると、落ち着くのだ。先輩、やばくないですか？大丈夫！お山とを離れ、一人慣れない土地で暮らす寂しさの中、わずかでもぬくもりを求めて動物に会いに来るのね。今までわからなくてごめんね。何か？はっきりとわかる。この気持ちは母性なのね。いつき、生徒会長どうしたんだ？さあ。何も心配はいらないわよ。困ってることがあったら何でも言って。困っていること？もうあまり服がないかな。じゃあ私が見てあげる。おかげで現地の服を手に入れられた。感謝する。よかったわ。どうしたの？子供が泣いてる。ねえ、何があったの？風船が飛んでっちゃったの？あれか。ちょっと高すぎるな。ジャンプで取れるだろう。え？すげえ。ほら、もう話すんじゃないぞ。ありがとう。あなた、パパかママは？ママ？ママ？ママ？この子、迷子だったか。行方不明か。お名前は？アスカ。アスカちゃん。アスカちゃんのママは
かくれんぼして遊んでるみたいよ。かくれんぼ？ん？さてさて、ママはどこに隠れてるでしょう？あっち！ママどこ？アスカ！ママ！見つけた！アスカ！やれやれ、助かった。みんな、また一緒に遊ぼうね。これあげる。はい。ありがとう。バイバイ。アイテム、ゲットだな。ほとんどリンクの味に似てるな。お母さんがかくれんぼをしてるなんて、先輩、機転が利きますね。私自身は、かくれんぼ好きじゃなかったけどね。え？もういいかい？まだだよ！もういいよ！見つけた！見つかっちゃった！見つけた！はい、ちった。見つけた！あー！見つけた！バイバーイ！またね！ここだよ。私、みんなに忘れられちゃうような子だったの。先輩がそんな感じだったなんて。見つけた。先輩、どうしたんですか？昔のことを思い出してただけ。それにしても、リナ先輩が目立たなかったなんてな。どこにいたってすぐ見つけられそうなのに。昔の話よ。リナ先輩にも子供の頃があったのですね。当たり前でしょ。だったらあなたはどんな子供だったのよ。俺？あんま覚えてないな。あ、思い出した。子供の頃、ヒーローになると決めてた。いつか地球を救うんだ。やだ、子供みたい。だから子供の頃の話ですってば。地球は、地球は本当に平和なのだな。先に帰る。鈴木さん、これからは私を頼ってね。学園でも生徒会でも PSO2 でもあなたのことを助けるから。いつきくん？ん？え？もしかしてリナ先輩？そうよ。キャラ替えしたんすか？言っておくけど、このキャラは最初に作ったキャラなんだからね。あんまり自分に似すぎてたから、途中からセカンドキャラのソロでやってたわけだ。何そんなに必死に言い訳してるんですか？別に言い訳なんてしてないから。確かに不思議と似てますよね。ランダムでできたキャラが偶然似てただけよ。確かに胸はちょっと持ったかもだけど。あ、見ないで！大丈夫だったか？リナ先輩、
リリーバ族救出イベントですね。ええ、いつもよりエネミーの数が多いわね。あれ、もう一人クエストに参加してる人が。あれだけの数のダーカンを相手に。すげえ、あれが新クラスのサマナーか。鈴木さん？やっぱりそうだ！鈴木さんだよね？そうなの？あなた、いつの間にそんなにレベルを上げたの？今からでも一緒にパーティー組もうよ！あ、その前にフレンドに登録いい？私もフレンドに！断る。え？遊びには付き合えない。すまない。くだらない情報かな。なんとなんと次回はね、みんな大好き温泉会だよ。また余計な情報を。いわゆる一つの裸の付き合いってやつだね。いやー楽しみだな。ま、私たちは出ないけどね。え、そう、私のメロメロボディでみんなを骨抜きにし、情報提供を広く呼びかけて楽しよう計画が。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。